ンドのロボット掃除機の収納のご提案をご紹介します。ロボット掃除機、ちょっとね出ているとつまずいてしまうんですね。なのでこのように収納の下を少し開けてロボット掃除機が出たり入ったりできるような、そういったスペースを作らせていただいております。じゃあ開けますと、こういった普通の収納です。そして中にコンセントを作らせていただいております。これでロボット掃除機もすっきりと収納をすることができます。